どうぞ、中まで。ねえ、構想中じゃなかったの？この人たち。ああ、そのはずだ。おかしなとこでお会いしますね、星野会長。組織同士は構想が本格化する寸前ってのに、ここは別世界のようじゃないっすか。俺たち三人が会うのは年に一度あるかないかだ。だが、肉の壁の均衡を保つため、情報を共有する必要があれば、こうやって膝を突き合わせて会うことだってある。今、下の者同士が血流し合ってます。止めなくていいんですか？うちの青龍会は若い者を二人、蜂の巣にされた。そして半貧竜マンは庭先まで勝ち込まれた。こうなった以上簡単には止められん。先に引いた方のメンツが潰れるからな。何の理由もなく矛は収められん。そういうこと、うちだって同じ。なるほどね。じゃあここで何やってんだよ。トランプでもやってこの構想の勝ち負け決めんのか。そのアイディアいいね。ふざけんなよ。すでに人が死んでんだ。なのにあんたらがここでこんな狙いごっこしてるって下々の連中は知ってんのか。知らねえだろ。あんたらそれで平気なのかよ。春日よ、自分の物差しで勝手なことばかり吠えてんじゃねえぞ。でも会長、高部の頭は今この蝶が拉致ってて。拉致ねえ。でも君が言うよりかは、頭はうちで丁重にもてなしてるよ。俺としちゃ返す口実があればすぐにでも解放したいくらいだけど。じゃあこのままずっと睨み合ってる状況が続くってことですか？そういうことになるな。でもまたいつ死人が出るかもしれねえのに。だからこそ睨み合いの状況が必要なんだ。兵隊らが本気で睨み合ってこそ三すくみだ。均等な三角形は外部からの圧力に対して高い強度を持つ。日本も独裁の構造から三権分立になった。それが最もバランスがいい。つまり理にかなっていたからだ。わかるか？今さらここで戦後の話かよ。あれ？何か？ああ、そうだ。戦後の話だよ。この町の構造が生まれたのもな。戦後、混沌に生まれたのが闇市。そこで初代青龍会が起こった。そこで今ある偉人町の基礎は作られたと言える。その頃、わずかに離れた横浜中華街では、中国人同士の二つの勢力がその主導権を求めて争っていた。そして勝利した一方は、今でも中華街で繁栄した。そして敗れたもう一方は、後に半貧竜マンとなる中国人たちだった。半貧竜マンは生きる場所を求めて偉人町へ追いやられた。だが流れ着いてきたよそ者を青龍会も黙って受け入れるはずもない。半貧竜マンと青龍会との間には当時多くの血が流れた。歴史の話って始めるとやめ時に困らないですか？退屈か？だが歴史を知らずにこれの話はできん。お前の持っていた偽札だ、春日。青龍会はそいつを承知だったんですか？ああ、コミジュルで刷られた偽札の日本円は全て俺の元に集められる。じゃあ青龍会が全部裏で糸引いてたってことですか？どういう意味だ？中国元の偽札はマブチが勝手にやってたことでも、元は日本円の偽札作りがきっかけだ。そしてその偽札の日本円を吸ってたのはコミジュルで、輸入するための基地は半貧竜マン。でもそれを全て手に入れてるのが青龍会。あんたら全員グルだったのか？春日君、
結論急ぎすぎ、落ち着きなさいって。こっちはイライラしてんだ。そもそも清流会の人間に間違われて、拉致られて、抗争の火種だの因縁つけられて、難波の賢者殺されかけて、挙句いきなり抜き打ちで偉人さんのトップに出くわしてんだ。落ち着いてられっか。まったくよね。じゃあ清流会が、つまりあんたが一番得してるって話かよ。偽造された縁の最終的な行き先は俺のところじゃねえ。荻窪豊の懐の中だ。荻窪豊、さっきある記事で見ましたよ。民事党の重鎮ってやつ。じゃあマジであんたら揃って荻窪を支えてるってことか。なんでそんなことを。それがこの地の歴史だからな。え？もう60年も前になる。偉人帳の偽札作りを発案してきたのは荻窪だった。あの人が清流会の初代とハンピン・リューマンのボスへ話を持ちかけてきた。政治家が偽札作りを？清流会とハンピン・リューマンへ？何のために？当時の荻窪は市議会議員の一人に過ぎなかった。だがあの人はもともと偉人帳を縄張りにしていた清流会の連中と、偉人帳へ流れ着いたハンピン・リューマンが限られた島を巡って抗争する様子を見て考えたんだ。争い続ける男たちとその家族を何とか救えないものかと。そして自分にできることを探し続け、出した結論が偽札作りか。そうだ。荻窪はまず敵対する組織同士に共通の利益を持たせるため、偽札作りの役割を分担させた。大陸から特殊な紙を仕入れるのはハンピン・リューマン、印刷と運搬は清流会という具合にな。で、作る方法は荻窪が？そうだ。その施策が偉人帳の平和には必要だと荻窪は信じていた。だから何としても実現するため、彼はありとあらゆるコネを使い、紙幣の原料や配合を調べ上げてくれた。まあ当時のその偽札も今思えばそこまでの出来ではなかったがな。今の出来が良すぎるだけだ。そして荻窪はすられた金をこの町の警察連中にばらまいた。警察に？清流会やハンピン・リューマンに渡したんじゃなくて？金を渡しただけで争いは減らん。根本的な解決にはならんのだよ。荻窪はそこをよく分かっていた。そうっすか。じゃあどうして警察に金を？彼の目的は警察を意のままに操ることだった。渡された金で警察の連中は骨抜きにされ、気がつけば荻窪の言いなりになっていた。そして荻窪は警察に偉人町のある区域を中心に取り締まりを厳重に強化するように指示を出したんだ。治安の強化よね。いいことじゃん。偽札使って治安強化って言われてもよ。単なる治安強化が目的じゃない。その区域でハンピン・リューマンの人間を清流会の組員が追い出そうとしても、すぐに警察が動き騒動を阻止できるようにしたんだ。つまり抗争が限りなく起きない区域を荻窪は作った。なるほど。そりゃハンピン・リューマンにはありがたいことだ。察しがいいな。結果その区域は偉人帳のグレーゾーンとして保護され、抗争は減り、行き場のなかったハンピン・リューマンはその区域を最後の居場所とすることができたんだ。でも清流会はそれで納得できたのか？ハンピン・リューマンには無条件で島と仕事を与えられたわけだろ。まあな。しかし清流会も偽札作りによって継続的に大きな報酬を手に入れることができた。
それだけじゃねえ。組員が無茶やらかしても警察が出る前に荻窪の一声で揉み消してもらうこともできた。その上でハンピン・リューマンとの抗争で兵隊を失うこともなくなったんだ。つまり青龍会にも得るものはあった。十分メンツは保てたんだよ。荻窪ってかなりのやり手なわけね。ある意味政治家らしい仕切り方っつうか。ふん。荻窪から授かった恩恵を理解できたか。確かに分かりますよ。そしてその恩恵は我々にも同じ。80年代になってコミジュルもそのグレーゾーンに救われることになった。え？かつて韓国人同士が集ってジンゴン派と呼ばれた組織が我々の母体だ。例えば彼は数年前までそのリーダーの影武者だった。ジンゴン派は幾度となく敵対組織に潰され、その度に同胞はチリジリに異人町へ流れ着いた。私も幼かった頃、母に連れられてここに来た。常に争いの渦中にさらされていた我々にとって、異人町は安心できる場所だった。やがて噂を聞きつけた同胞も増え、我々は徐々に土地に根付いていった。しかし身の安全だけでは生きていけない。同胞の数が増えるたび、ハンピン・リューマンとのトラブルも増していった。じゃあハンピン・リューマンと戦争も？いや、そうなる前に荻窪は手を打ったのさ。ある日、我々は荻窪豊から偽札作りの印刷の工程を青龍会から引き継ぐよう提案を受けた。安住の地と収入の保証、その提案を拒否する理由はどこにもない。さらに全ての秘密が漏れぬよう、その監視も我々が命じられた。それが異人町の至る所を見張る監視システムを作るきっかけになったのさ。そして青龍会、ハンピン・リューマンと共にコミジルも異人町の一角を担うに至った。そして異人さんが完成したってことか。以来長年にわたって我々と荻窪は密かにお互いを支え合ってきた。荻窪は異人町から生まれる無尽蔵の財源を駆使し、民事党幹事長の椅子を手にした。もう今の内閣にもあの人と張り合える者はいない。なるほど。そういう歴史で一つの秩序が完成し、その発案者も出世したか。でも感心しねえな。所詮は臭いものに蓋をして得た秩序ってことだろう。なんだと？結果がどうあれ、やり方が間違っていると言いたいんだな。では例えば警察はどうだ。戦後の焼け野原の日本において、警察とヤクザの関わりをあんたは説明できるのか。明と暗、それぞれが力を駆使し復興を目指し、それを遂げて現在がある。その事実をあんたは否定できるのか。そりゃあ、その今はそういう話はいいじゃないですか。とにかく今教えてもらった話が異人町の過去ってわけですよね。でも俺らが気になってんのは今後の話です。俺らがここに呼ばれた理由は、要は何です？春日君のお友達難波君は消えた弟を探すためにこの町へ潜り込んできた。弟を探す手がかりは、弟が追ってた偽札を追うことが一番だと思ったんだろうね。そしてコミジュルを嗅ぎ回ったりしてさ。だからもともと難波君は偉人さんには強い敵意を持ってるでしょ。でもよりによってそんな男が偽札作りの現場を実際に見ちゃって行方をくらましたとあっちゃね。難波の口を塞ぐ必要がある。そんなこと俺らに知らせてどういう気だ。やめてくれとお願いすれや、難波は見逃してくれんのか。本来ならお前らもこのまま見逃してはおけん。だが俺はこの偽札を
前に持たせた人物に心当たりがある。え？あ？何だと？その人物に免じてお前には目をつむろう。誰がこの偽札を俺に？どうしても教えてほしければナンバを捕らえてこい。お前ら自身の手でな。なんちゃんを？でもそんなことしたら。そうかい、カズが。だったらお断りだ。ダチを売ってまで知りてえことなんざ何もねえ。それで話はしまいかい？もしもの話、偽札の秘密が漏れれば肉の壁は力をなくす。偉人町のグレーゾーンは消えてなくなるんだよね。困るんだろうな。あんたらはな。肉の壁は治安が怪しい反面、何らかの理由で追われた人間にとってはここが最後の安全地帯ってことって説明したよね。ああ、聞いてたぜ。鈍いね。ここに入ってこれない連中ってのは東城会や近江連合もそうなんだよ。つまりここのグレーゾーンのおかげで命拾いした人間の中にはさ、春日君も入ってんじゃないの？あ？カムロ町で撃たれた後、お前は肉の壁にいたからこそ近江のとどめを刺されずに済んだ。なるほど。そう来るかい。俺にはこの町に借りがあるってか。あんまり人事みたいな顔してるからさ、意地悪言ってみたくなっただけ。くそ。でもやっぱダチを売るような真似は。待て、断る前にもう一つ大切なことを言っておく。何です？難波にはすでに資格を放ってある。何だって？資格って誰だ？はーい、うちが引き受けました。ハンピン流氓か。しょうがないじゃん。まあ捕まえてもできる限り苦しまないように始末するようには伝えたよ。ただうちの子たち最近仕事が荒いんだよな。てめえ止めさせろ。そりゃ無理。俺は偉人さんのために始末する方に一票だから。どうする？放っておいたらナンバー死ぬぞ。でも連れてきても殺すつもりでしょ。お前がナンバーをつかめろ。ハンピン・リューマンよりも先にな。いや、そんなこと言われたって場所が。それなら私の方で目星がついています。この先はお前次第だよ、春日一部。とにかくまずナンバーを死角から救うのが先ってことか。酒だったな。いえ。
ええ。おい、なあ、足立さん。おう、春日。この間は示談交渉に付き合ってくれてありがとうな。いいってことよ。それにしても笑っちまうよな。足立さんが資産家で、俺がその秘書なんてよ。なかなか板についてたと思うけどな。お礼に飯でもおごってやるぜ。牛丼でどうだ。いいね。早速今から赤牛丸に行こうぜ。何にすっかな。新メニューもいいけど定食も捨てがたいな。バカ、おごってもらうときは牛丼並盛りの一択だろ。え、そうなのか。せめて大盛りまではいいだろう。ん、足立さん、あれってたかし。おい、たか、バカよせ。この服装じゃ資産家じゃねえことがバレちまう。そうか、そうだったな。しかも牛丼屋で飯食う資産家と秘書なんておかしいだろう。高志に見つからねえうちに店を出るぞ。牛丼は？また今度だよ。あいつ詐欺師の長谷川だ。この前は失敗したが、あの山田って資産家は狙い目だ。絶対に関係を切るんじゃねえぞ。はい。今度こそうまい方法を考えて、あいつの資産を根こそぎ奪ってやるぜ。もしかして高志と長谷川はグルだったのか。おい、どういうことだ高志。山田さん、なんでてめえらがここにいんだよ。金がねえから牛丼を食いに来たんだ。文句あるか。金がない。資産家ってのも山田って名前も真っ赤な嘘だ。本当の俺は無職の中年男足立だよ。え、足立さんは高志が気兼ねなく金を受け取れるように資産家を名乗ってたんだよ。それをお前恩をあだで返しやがって。高志、謝るなら今のうちだぜ。足立さんだけじゃなく俺まで頭に来てるからよ。謝ってほしいのは俺の方だ。散々気を持たせておいて無職はねえだろ。てめえはすっこんでろ。そうはいかねえ。
お前らには俺の鬱憤を晴らすサンドバッグになってもらうぜ。めんどくせえ、表出やがれ。一瞬で蹴りをつけてやる。許さないよ。出られたもんだ。俺の番だな。ほら来いよ。ザコが。気持ちでこの20年間。おい、コウスケ。たかしくん？さっき部屋でこの手紙を見つけた。バンパーをこすったってなんだ？示談交渉ってなんだ？僕には全く身に覚えがないぞ。たかしくん。僕になりすまして山田さんからお金を取ろうとしてたんだな。ごめんよ、たかしくん。ちょっと待て、お二人さん、話を整理させてくれ。これは俺がたかしに送った手紙だ。示談交渉の日取りを決めるために。たかしはこの僕です。君がたかし？すると、こっちは僕のルームメイトのコウスケです。学生時代は二人で弁護士を目指してたんですが、コウスケは司法試験を諦めてチンピラみたいな連中と付き合うようになったんです。もともと嫌と言えない性格ですから、そそのかされて僕になりすましたんでしょう。たかし君が資産家から援助を受けている話をしたら、長谷川さんから詐欺話を持ちかけられて、本当にごめんなさい。僕からも謝らせてください。山田さん、足立刑事。なんでそのことを。以前から気づいていました。僕のことをここまで気にかけてくれる人は足立さん以外考えられないと。だって足立さんは父が冤罪であることを最後まで訴えてくれたんですから。知ってたのか。はい、子供心にもしっかりと理解できました。だけど俺はお前の親父さんを救えなかった。すまなかった。謝らないでください。父のような人間が二度と現れないように、その一心で僕は司法試験に受かったんですから。受かった。司法試験に合格したのか。はい、つい昨日合格発表がありました。おお、よかった。本当によかった。これも全て足立さんが援助していただいたおかげです。なに、あれっぽっちの金、別に大したことねえよ。とはいえ、僕もこれ以上甘えるわけにはいきません。前回を最後に送金を打ち切ってください。そうか。そこまで熱心に断られたんじゃ止めるしかねえな。来月から寂しくなるな。なら送金を続けてもらいましょうか。え冗談ですよ。こりゃたかし君に一本取られたな、足立さん。間違いねえや。
いやしかしよかったな足立さん。たかし君ちゃんと合格して立派なもんだよ。大変なんだろ弁護士になるのって。ああ大変なんてもんじゃねえさ。相当頑張ったんだろう。大したもんだよあいつは。足立さんの心遣いがたかし君を支えてたのかもしれねえな。そんなことねえよ。俺の金がもしなかったとしてもあいつはきっと自分の力で夢を叶えていたさ。そういうやつなんだよ。きっといい弁護士になってたくさんの人を救ってくれるさ。な、そうだな。いろいろありがとうよ春日。なんだよかしこまって。いやお前といると大変なことも多いがなんだかんだで楽しいわ。お前に会えてよかった。俺はそう思ってるぜ足立さん。奇遇だな。俺もそう思ってるぜ。相思相愛だな。じゃあ合格祝いにもう一杯飲むか。なあ最高の相棒に乾杯。乾杯。募金お願い。ごめんね急いでいるんだ。あ、うん、募金お願いします。弟が病気で手術にお金が必要なんです。おう、いいぜ。やったほらよ。こんなにいいんですか。ありがとうございます。久しぶりに募金してもらっちゃった。そういえばさっき見てたけどあんまうまくいってないみたいだな募金活動。はい、そうなんです。頑張って声をかけてもみんな行っちゃって。まさか一人でやってんのか。両親は手術のお金が必要だから。お父さんやお母さんは遅くまでお仕事してて。そっか、大変なんだな。だからお父さんやお母さんが来れない分私が頑張らないと。それに恵まれない子供たちのためにどうか募金を。募金お願いします。募金しちゃいます。ありがとうございます。あの人たちは私と違って見ず知らずの子供たちのためにみんなでお金集めてるんです。それってすごいことだと思います。だから私ももっと頑張らないと。そうか、えらいなお嬢ちゃんは。ちょっと場所を変えるか。え？闇雲に話しかけてもうまくいかないだろう。もっと目立つところでやらないとな。少しだけ手伝ってやるよ。ありがとうございます。私めぐみって言います。おじさんは。俺は春日だ。じゃあちょっくらいい場所を探すかな。募金が集まりそうな場所は。あの店の前に行くぞ。あ、はい。
待った。すまねえ。
そうか。いいぜ。ねえ、
おう。お？よう、めぐみ。浮かない顔だが、なんかあったのかな。あ、春日さん。あのね、いつもあそこでお金集めてた人たち、最近来ないんだ。そうか。お嬢ちゃん、ちょっといい？あ、募金のお姉さんとお兄さん。Thank you.
のために頑張りなさいよ。それじゃ。そういうことだから、じゃあ。なってるお礼です。そうか、ありがとな。今日も頑張ってるのね。募金してもいいかしら。ああ、とんでもないです。ありがとうございます。じゃあ俺はもう行くぜ。頑張れよ。はい。募金か、あまり深く考えたことなかったが、これからどこかで見かけたらまたやってみるか。本当に必要なやつかどうかよく見極めねえとな。よう、さっちゃん。あ、一番ちょうどよかった。ちょっと話聞いて。なんだよ。あ、もしかして菜の葉の件か。そう、さっき勇気を出してあの子に電話したとこ、最近悪い男に捕まってないかって。それでどうだったんだ。うん、ね、なるほどな。結局うまいことは伝えられなかったのか。なかなか言葉が見つからなくってさ。でも菜の葉は絶対にあの桂川って野郎から引き離した方がいいぜ。そもそも何年も疎遠だった私から今の彼氏と別れてっていうのが唐突すぎだよね。実はずっとそばを嗅ぎ回ってたなんて言ったらもう電話にも出てもらえなくなりそうだし、何よりあの子がソープにいたことを私が知ってるとなったらすごく傷つくと思う。それだけは何があってもダメ。あの子にとって私は何も知ってちゃいけないの。だけどこのままじゃ桂川にしゃぶり尽くされちゃうし、気づいたらまたソープにいるなんてことも。ああ、どうしようどうしよう、私パニックになっちゃう。よし、こうなりゃ奥の手を使うか。解決策があるの？なあ、菜の葉に桂川よりいい男を紹介すんだよ。菜の葉がそっちに惚れれば桂川とは縁を切るだろ。無理よ、あの子は横れんぼするような子じゃないし、曲がりなりにも桂川に惚れてるんだから。いや、どんな男もかなわない。本物のイケメンがいりゃ菜の葉だって心が動くはずだ。そんなパーフェクトな男私の周りにいるわけないじゃない。よく探してみろよ、案外身近にいるって。どこによ。さっちゃんの目の前に。一番がパーフェクトな男？冗談は髪型だけにしてよ。そこまで笑うなよ。ごめんごめん。でもおかげでリラックスできたわ。ならよかった。それじゃあ今後どうするべきか今一度考えましょう。そうだな、どうしても菜の葉を説得できねえんなら。そうだ、桂川の方を説得すりゃいいんだ。あいつが二度と菜の葉に近づかないように。どうやってそういう風に仕向けるの？殴って脅して町から出て行かせる？それで諦める程度のやつならいいんだが、多分違う。この手の輩は簡単に金づるの女を手放しゃしない。下手すりゃ町を出て行くとき菜の葉まで一緒に連れてっちまうかもな。そんなのダメに決まってるじゃん。だから桂川にきっぱり別れると知らせるのは直接菜の葉の口から出る言葉でだ。だからそれをどうやるの？ふん、らしくねえな、さっちゃん。ここまで言ってもまだわからねえなんて。え？
さっちゃんが菜の葉のふりして桂川に会えばいい。双子の強みを生かすなら今だぜ。で、菜の葉として桂川にこう言ってやるんだ。もう二度と私に近づくなってさ。その後俺がきっちりお灸据えて一丁上がりだ。奴には偉人町を出て行ってもらう。なるほど、それなら確かに行けるかもね。どうだい、桂川の居場所が分かりゃすぐにでもやれるぜ。調べられるか？大丈夫、うちの店の子たちに言えばすぐ調べてくれると思う。ならそいつを待って突撃と行こうぜ。そん時はもちろん俺も一緒だ。声かけてくれ。今日は冴えてたね、一番。じゃあ早速調べてもらうように電話してくる。手間のかかる姉妹だぜ、マジで。でもこれでケリがつきそうだな。ユミコさんさ、いい加減引退するか、この店出てってくんないかな。なんで翔ちゃんにそんなこと言われないといけないんですか。女王様が取り囲まれている。だってもういい年でしょ、指名も減ってきてるっていうしさ。あとはナンバーワンの私に任せて引退しなよ。でも今でも私に会いに来てくれるお客様だっていらっしゃいます。その人たちのためにも。いやいや、最近全然客ついてないじゃん。うち結構いい店なのにおばさんがいるせいで格が下がる感じなのよね。つうわけで、あとは私ら若い子に任せてさ、さっさとやめちゃいなよ。おばさん。ぶっちゃけおばさんになってまでムチ振っておっさん踏みつけるとか嫌でしょ。私はこの仕事に誇りを持っています。少なくなっても会いに来てくださる方には誠心誠意対応しますし、嫌だなんて思ったことはありません。んな話してんじゃねえんだよ、目障りだから出てけっつってんの。わかる？何よその目。なんなら今人前に出られない顔にしてやろうか。ちょっと待ちな。え？こんなとこで何騒いでんだよ。やかましいったらねえぞ。ち、それとちょっと聞こえてきたが、この店の格を落としてんのはそこの女王様じゃなくておめえらの方だぜ。ああ、な、何このおっさん。由美子さんの客？盗み聞きとかマジ最悪。あんだけでかい声で騒いでりゃ嫌でも耳に入るさ。それに俺は客じゃねえ、ただの通りすがりだ。なら部外者は引っ込んでな。通りすがりのおっさんにどうこう言われる筋合いはねえよ。もういいよ、行こうみんな。え、でも志保まだ話が。なんか冷めちゃったし、それに私にも考えがあるから。それじゃあまたね、由美子おばさん。たく、大丈夫だったか。はい、ありがとうございました。どこの世界にも足の引っ張り合いはあるんだな。女王様ってのも大変だ。すみませんでした。すみませんでした。
おう。ほう。おいおい、何やってんだあんた。放っておいてください。お、この顔、この間風俗街で見たな。確か魔像おじさんだったか。知っているんですか僕は。まあな、 SM クラブの店長から少し噂を聞いただけだが、俺は春日ってんだ。春日さんですか。僕は牧之原壮太と言います。まあ魔像おじさんと呼ばれる方が多いみたいですかね。そうか。しかし何だって頭を木に打ちつけたりしてたんだ。痛みを感じたいんですよ。痛み。ああ、そういえば店長もそんなこと言ってたな。痛みがないから女王様の無知も感じないみたいな。その通りです。僕は生粋のド M として
ありとあらゆる風俗店を渡り歩き、毎晩女王様の鞭を打たれては喜びを感じる幸せな生活を送ってきました。ですが幸せってやつは永遠に続くなんてことはないんですよね。鞭に打たれ続けるにつれて少しずつ僕の感覚が鈍り始めてきたんです。やべえ、声をかけた以上ちゃんと話を聞くべきなんだろうが、共感できるポイントが全くなくて辛くなってきた。今ではこの通り。何の痛みも感じない鋼の肉体になってしまったんです。不安定な体勢で一晩放置なんてプレーもザラでしたから、筋肉までついちゃっていや笑い事じゃないんですけどね。本当だな。とにかくもう何でもいいから痛みを感じたくて木に頭をぶつけていたんです。それで痛かったか。いえ、せいぜい蚊が止まったくらいにしか。そうか、なんかいろいろ大変だな。だが俺には何もしてやれそうにねえな。まあ頑張ってくれ。それじゃ。あの、ちょっと待ってください。あなた僕ほどではないですが、なかなかいい体してますね。男にぶたれる趣味は持ち合わせてはいませんが、せめてまだ僕の体に痛みを感じられる可能性があるのかは確かめたいんです。そこでお願いです、春日さん、僕を本気でぶってくれませんか。何？俺がか？はい、これで痛ければまだ希望があるんです。どうかそれを試させていただけませんか。なんなら袋叩きでも構いません。仕方ねえな、ぶっ倒れても文句言うんじゃねえぞ。よっしゃ、待ちこーい。すみません。マジか。すみませんでした。
いえ。春日さんですか。僕は牧野原聡太と言います。まあ魔像おじさんと呼ばれる方が多いみたいですかね。お、おお、
すまねえ。ブランコ見るとほっこりするな。子供の頃好きだったんだよね。お父さんや妹とよく公園で遊んだな。そうか。俺もいつか家族ってやつを持ったら休みの日は遊んでやりてえな。足立さんが親父っていまいち想像つかねえな。いやいや、そこはちゃんと家族サービスするつもりだぜ。あれだよ、パパ活ってやつだろ。いや、それ全然意味違うから、よそで言わないでよね。おう、なんかすまん。いい話になりそうだったのに。なんですか、あなたたち。へえ、
この子がユミコちゃんか。ああ、確かにちょっとおばさんだけど、光飛ばしてごまかせばいいか。むしろこのくらいの方が俺好みなんだよね。お前ほんと熟女好きだよな。何なの？ユミコさん、最近稼げてないじゃん。だから手っ取り早く金もらえるバイト紹介してあげようと思って。優しいでしょ私。しほちゃん。そういうこと。まあちょろっと過激なビデオに出てもらうけど、その分ギャラもいいからさ。やめて。いやー、なんだこの声。ユミコちゃん、クソ、どこだ。でかい声出すな。おいカメラ回せ、もうこっから撮っちまうぜ。動くなよ。下手に動くと服だけじゃなくて体まで引き裂いちまうぜ。待て、クソ、間に合わねえ。とな、なんだ。やはり何も感じない。道の真ん中でこんなあられもない姿なのに何も感じない。な、何この変態。ナイスだ魔導おじさん。か、春日さん、何なんだよこいつら。今大事な撮影してんだけど邪魔しないでくんない。撮影？俺を？ならちゃんと事務所を通してもらわねえとな。誰がてめえなんか通るか。舐めてんじゃねえぞおっさん。おい、先にこの変態どもぶっ殺しちまえ。おい、こいつすげえ。ちょっとしっかりしてよあんたたち。おい、こいつら連れてさっさと失せろ。それともう二度とユミコに近づくんじゃねえ。次はねえぞ。はい、すみませんでした。無事か。はい、本当にありがとうございました。あなたも本当に助かりました。別に気にしないでください。死んだってよかったんです。もう何の喜びも感じない体だし、どうせこの先生きてたっていいことなんて。おいおい、そんな言い方。助けていただいた方に失礼なのは承知です。ですが死んでもいいなんて言わないでください。あなたに助けてもらって私は本当に嬉しかったんです。すっごく怖かった。それをあなたは身を挺してかばってくれて私は救われたんです。そんな大切な人の命を簡単に亡くなってもいいなんて言わないでください。ユミコちゃん、痛かった。ん？一度ならず二度も助けていただいてありがとうございました。お礼になるか分かりませんが、これ受け取ってください。あなたもさっきはありがとうございました。叩いてしまってごめんなさい。何かお礼を。それならもう一回私を叩いてくれませんか。え？さっきあなたに頬を叩かれた時すごく痛かったんです。こんな痛み久しぶりで。すみません。違うんです。私こんなこと言ったら引かれるかもしれませんが、叩かれたり踏まれたりするのが好きで、そんなことばっかり繰り返していたら何も感じない体になってしまって悩んでいたんです。でもあなたの一発は効きました。僕のことを心から思ってくれている愛のあるビンタ、本当に痛くて気持ちよかったです。だから
あの素晴らしい痛みをもう一度僕にください。これで手加減はできませんよ。手加減なんていりません。魂の一発お願いいたします。まっすぐな立ち筋初めてです。あの初対面の人にこんなことを言うのはぶしつけですが、毎晩あなたの無知を僕に打ち込んでもらえませんか。絶対幸せにします。いや少なくとも僕は幸せになります。まあそうだろうな。どうしよっかな。愛のある痛みに埋める男と愛を与えたい女王、あれも立派な愛情の形ってやつなのかもな。店長、あんたが初孫に会える日は案外近いかもしれないぜ。春日さん、営業開始だ。美しき町横浜で産声を上げてうん十年、目まぐるしく変化する時代の中、私たちが決して変えなかったもの、それはこだわり抜いたせんべいの味とお客様を大切に思う気持ちです。あなたの笑顔を作る企業でありたい。笑顔が一番、私たちは一番ホールディングスです。いや、それでは決算報告をさせていただきます。春
塚一番社長、お願いいたします。決算報告をさせていただきます。ありがとうございました。それでは質疑応答に移りたいと思います。さて、最終決戦のシューティングです。見てくださいな。ムカつくんだこら。来た、それだけです。もういい、見てくださいな。ムジカルシューティングで行きましょう。とにかく気に食わねえんだ。おじい、これはどうしようか。そう、利益最優先でいいんですよ。ポジティブに突っ込みどころはありますよ。ポジティブに俺が話しよう。俺はこういうの完敗だ。ご質問のある無念だ。まだまだ甘さが目立ちますね。気にくださいな。ひできた、とにかくそれだけです。気に入らないんです。私が欲しいんですけど、アクション、ペイ、私にも意見がありまし、聞いて欲しいんですけど、私がご質問好調だからって無事かのシーズンに行きましょう。時が来た、それだけです。ポジティブに最俺の話、ポジティブに俺の話、私がバカな。これにて定期株主総会を終了いたします。それでは今回の大成功を祝して一つよーしょー。最高の株主総会だったな。株価アップだ。まだまだ成り上がるぜ。ランキングがアップしました。ありがとうございます。はい。お。
え？見事じゃったの。これも彼氏のおかげじゃ。お主になら抱かれてもいいぞ。だろ、気持ちだけもらっておくぜ。いや、お主ならエリーを嫁にやってもよいと思ってな。え、な、おばあちゃん何言ってるのよ。あばばばばばばばまんざらでもないくせにの。おこけこっこ。コケじゃないわよ、まったく。もう ごめんなさい、春日さん。いや、こっちこそすまねえ。俺みたいなおっさんなんかとくっつけられたらエリちゃんも嫌だよな。え、あ、いや、そういうことじゃなくて、そのくっつけられるのは嬉しいんですけど。え、あ、いや、その、あの、もうなんでもないです。春日さん同感なんだから。嫁入りはまだまだ先みたいじゃな。もうその話は終わり。さて、これからじゃが、横浜1位になったとはいえまだまだ安泰ではない。1位になってますます株主の要求もきつくなってくる。彼氏、まだ一緒に経営を続けてはくれんか。私からもお願いします。一番ホールディングスには私には春日さんが必要なんです。みんなありがとうよ。もちろん俺もそのつもりだ。ここは俺の大事な居場所だ。これからもよろしく頼むぜ、みんな。春日さん、はい、よろしくお願いします。よっしゃ、横浜のてっぺんじゃ物足りねえ。次は日本一、世界一の企業を目指して頑張ろうぜ。はい、笑顔が一番。一番ホールディングス。社長、あの、よかったら久々に二人でゆっくり飲みません？え？あ、その、嫌ですか？そんなわけねえだろう。急だからちょっとびっくりしただけだ。いいじゃねえか、飲もうぜ。よかった。じゃあ前みたいにサバイバーでいいですか？おう、いいぜ。じゃあ後ほどサバイバーで。ん？なんだって。
おい、おい、誰だこんな時間に。どうも、久米さんだっけ。急に押しかけて悪いんだけど、うちの連れが来てるんじゃねえかと思ってね。お前ら、なんでここだと。よう、一番。やっぱりここにいたんだな。ナンバー、偉人さんから殺し屋が向かってる。ハンピン・リューマンの奴らだ。ハンピン・リューマン、コミジルじゃなくてか。こちらに来たのはあなた方だけですか。ああ、俺たちだけだ。そうですか。難波さんにご用で。ああ、あんた誰だ。初めて見る顔だな。これでもよくメディアに露出してるんですがね、まだまだ認知されてないか。あ、本当だ。確かブリーチジャパンの代表で。ああ、俺もテレビで見たことあるぞ。小笠原と言います。このところ横浜支部を応援に来てましてね。特に偉人町は全国的に見てもグレーゾーンが幅を利かせ、警察もそれを野放しにしている。そこへ来てまさか偽札作りまでとは全く信じがたい。もう難波から全部聞き取ったわけか。なら悪いことは言わねえ。あんたらすぐこっから逃げろ。なんならそれまで俺らがついてやってもいい。ナンバー、お前もさっさと逃げろ。春日、お前最初からそのつもりだったんだな。なぜ私たちが逃げなければならないんですか。偽札に関わってるのはコミジュルだけじゃねえ。清流会とハンピン・リューマン、それぞれのトップも承知なんだ。秘密を知ったナンバーに殺し屋を送り込んでる。となると仇だろうが、ここにいるあんたらだって危ねえんだ。小笠原さん、殺し屋だなんてハッタリです。そいつは口がうまいですから気にしない方がいいですよ。いや、本当のことでしょうね。え、最初あなた方がその殺し屋かとも考えたんですが、肉の壁の殺し屋にしてはあなた方だけじゃ少なすぎると思ってました。は？殺し屋？少なすぎるって、何の話です。やれやれ、久米君はまだ事の次第を分かっていないんです。ですが無知ゆえの勇気が必要でした。この偉人町でブリーチジャパンの支部長を務めさせるにはね。え、 あの小笠原さん、一体何の話を。あんた本当に仇か。もちろんですよ。ただ普通の人よりはいろいろとものを知っているとは思います。さっきから何言ってんのこいつ。そろそろお願いできますか、ラオマ。ラオマ、
マルチが、なんでここに。ここは任せてもらっていいですよ、代表。うちはアフターケアも万全です。では我々はこれで行きましょう。おい、ナンバー、待てって。偽札のことはもう全部この人たちにぶちまけだ。俺は弟を見つけてえだけだ。生きてても万が一死んでてもな。小笠原さん、私はどうしたら。マブチ。場違いなゴミにお似合いの最後をくれてやれ。あんたがこんなとこにいるとは思ってなかったよ。安心しろ。うちのボスですら知るわけねえ。ずっと会いたかったぜ。俺らをはめてくれた礼を言えてなかったもんな。店長の分もよ。お前らに先に刻む権利をや。ほら、やるぜ。やろうぜ。やめんな。誰がいいか。あっち来い。デリバリーよろしく。はい、どうしたの。ミルクかな、おもちゃかな、ご機嫌悪いのかな。すずめちゃん、一緒に遊ばないのかな。どうしたの、お腹空いちゃってるかな。ほら来いよ。やってみろ。ふざけるな。もしもし。ああ。なめないでくれる。一緒にしたら。やっと出てきやがったな。あの薙刀みたいな武器、何なの。あれは三国時代の英雄関羽が持ってた武器だな。関帝廟の関羽の像も持ってるやつだ。ああ、あれね。もしかしてマブチってちょっと英雄気取りなの。だとしたらとんだ勘違い野郎だ。やつのプライドをあの棒ごとへし折ってやろうぜ。俺はやるぞ。お任せください。どっから切ってほしいんだ。めっ飛ばして。やってみろ。見せてやる。なめんなよ。怪我しますよ。雑魚が。とっておき。気をつけて。舐めないでくれる？よし、行くぞ。よし、やんのか。この演劇層にビビってるのか。はっ、絶対負けない。やってみろ。え、本気ですか。見せてやるよ。命を大事に。ナイスだ。どうするどうするかね。ほら来いよ。やってやる。うわ、ダメだ。来てみろ。
るぞ。なめんなよ。うちの野郎、えらく気合が入ったな。なあ、半端ねえオーラだ。俺には体から真っ赤な炎が出てるように見えるぜ。お前の想像力すごいな。なら俺たちも同じくらい気合入れねえとな。その通りだ。行くぞ。よし。ふん。やめんな。おっしゃ。やるぜ。こいつだ。行くぞ。このエンデッドにビビってんのか。見せてやるよ。命を大事。回復だ。頑張ります。なめんなよ。やってみろ。どっから切ってほしいんだ。あ？お？じゃあ。さあ来い。奥の手。どうするかね。私に勝てますかね。やってやろう。やるか。私の番ね。やめんな。とっておき。どっから来てみる。ぶっ飛ばしてやる。俺の番だ。やってみろ。絶対負けますかね。とっておきだ。全力で行くぞ。ほら来いよ。なめないでくれ。やめんな。見せてやるな。はい、チーズ。緊張してな。ぶっ飛ばしてやる。してみろ。行くぜ。くらいやがい。ほら来いよ。見てなさい。絶対負けない。立て直さねえ。この演説は邪魔すぜ。おっしゃ、行くぞ。
なんとかしねえとな。ほら来いよ。すげえ、聞いたぜ。最高じゃねえか。まだ口が利けそうだな。ありがてえ。いってえ。何なの、嬉しそうな声出して。よくもうちの店長殺してくれたじゃねえか。殺したな。はあ、殺した殺した、殺してやったよ。清流会とドンパチするために。俺は言われた通りにやっただけだ。言われた通りにだと？誰に何を？さっきここにいたろ、ブリーチジャパンの代表小笠原。小笠原？あいつが店長の殺しをお前に。何が狙いでそんなことを。小笠原の狙いはな、偉人町そのものだ。なんだと？荻窪豊を支える謎の資金源を暴き出すことが小笠原の狙いだったんだ。そのためには陸の壁にひびを入れる穴を開ける必要があった。穴を開けるって、それが野々宮が死ぬことなの？じゃあ何か、小笠原はグレーゾーン潰すために殺しの指示を。何がブリーチジャパンだ、何なんだあいつらは。待てやマブチ、連中に頼まれたとしてお前は何で引き受けた？偉人さんの全勢力を敵に回してまで何の得がある？小笠原にはでかいバッグがついてる。バッグ？偉人さんも陸の壁も時期終わりだ。明日には山ほど兵隊が乗り込んでくるからな。兵隊？ブリッジジャパンのか？そうじゃねえ。まだわからねえのか、カスが。あ？ブリーチジャパンのバックについてんのはな、カムロ町にいる近江連合よ。なんだと？俺、偉人町の荒川真澄になるんだ。奴みてえに町を売っ払って近江の幹部に名を連ねる。俺はこんな狭い町で終わりゃしねえ。おやっさん、てめえと一緒に語んな。近江連合がこの町にも来るの？そこんとこじっくり聞いてみようじゃねえか、小笠原の野郎に。奥にまだ部屋がある。小笠原も難波もそっちへ入ってた。ああ、分かってる、行こう。奥からも外へ出られたんだ。小笠原ならもう出てった。難波、ブリーチジャパンは偽札を暴き出す。コミジルもぶっ潰してくれる。俺の弟も見つけ出すかもしれん。俺らにはできねえ芸当だよ。なんちゃ。一番、俺にとって大事なのは弟だ。長いことホームレスやってたのもあいつを見つけてからだ。小笠原はどこに行った？もう彼らの邪魔はすんな。少し話をしてえだけだ。
だからそれが邪魔だってんだよ。一番ナンバー、今は弟より自分を心配しろ。偉人さんの殺し屋が探してる。明日まででいい。どっかに隠れてろ。さっきマブチが言ってた。明日近江の兵隊が偉人町に入ってくる。そのどさくさに紛れりゃ逃げられる。お前ならできんだろ。余計なお世話だ。ねえナンちゃん、気持ちはわかるけど、私たちの気持ちもわかってよ。ねえったら。うるせえよ。そいつは店長を殺したやつだぞ。そして小笠原はその指示を出してたんだ。ああ、でもな、弟を見つけるにはこいつらの力がいるんだ。はあ、本当に行くのか。止めたきゃ止めろ。なんなら背中からかかってきても構わねえぜ。俺らがお前にそんな真似するわけねえだろ。くだらねえこと言うなよ。俺たちは仲間だ。ああ、うるせえ。一番、気持ちはわかるが立ち止まってる場合じゃねえ。奥はおそらく支部長の部屋だ。調べてみようぜ。せっかく誰もいねえんだ。チャンスだろ。なあ、そうだな。これはどうしたの。おい、この写真なんだよ。小笠原と握手してるこいつだよ。ああ、都知事じゃねえか。青木だろ。都知事の青木亮、まだ若い頃だな。今はもう抜けたが、もともとブリーチジャパンはそいつと小笠原が二人で立ち上げたんだ。青木亮、でも死んだはずだぜ。はあ、死んだってカムロ町で俺はそう聞いてた。どういうことだ。青木亮を知ってんのか。違う、若だ。荒川雅人。知事、来週の予算審議、反対派の都議らは相当粘るつもりです。道路族のじいさん連中か。建設予算の削減が気に入らないんでしょう。議会は長丁場になるかと。夕方に予定されていた表敬訪問はキャンセルの方向で考えております。表敬訪問。ああ、新聞社が主催の。子供たちが来るんだったね。そうです。ならキャンセルはなしだ。親御さんたちだって張り切って新しい服を買ってあげて心待ちにしているかもしれないからね。ですが。大丈夫、必ず定時までに反対派を解き伏せて審議を終わらす。子供たちをがっかりさせたくない。わかりました。表敬訪問は予定通りに。
今日はもう上がりなさい。失礼します。小笠原です。いい知らせかな。ようやく見つけましたよ、荻窪幹事長の内での小槌。肉の壁の深いところにありました。そうか。つきましては関西のおのぼりさんたち、いくらかこちらへよこしてもらえますか。いいだろう、東京にはもう十分手が足りている。余っている分をそっちに回す。